今回の動画では、ノイジー選手の残留が決定した背景について紹介していきます。3番レフトとして期待され、今シーズンからタイガースに加わったノイジー選手。シーズンを通して1軍に帯同し、133試合に出場したものの、打率2割4分、9本塁打、56打点に終わり、期待されたような活躍はできませんでした。レフトの守備では、素早いスローイングと強肩を見せ、リーグ最多となる12捕殺を記録したものの、助っ人としては物足りなかったはず。OPS は規定打席に到達した27選手中、26位となる6割2分3厘となっており、かなり苦戦したと言えるでしょう。ちなみにノイジー選手を下回ったのは、ヤクルトの長岡選手だけでした。約1億8000万円と言われる高額年俸もあり、桃北球団社長は来シーズンの去就について、流動的とコメント。ノイジー選手の契約について注目が集まっていました。退団濃厚と思われていた状況から一転、来シーズンの残留が決定したようです。言うまでもなく、日本シリーズで放った2本のホームランにより、残留が大きく近づいたことは間違いありません。これに加え、日本シリーズで見せた右打ちも評価につながっているようです。日本シリーズの初戦で今シーズン初めてノイジー選手に対して進塁打のサインを出したと明かした岡田監督。するとノイジー選手は、サイン通りのライトフライで佐藤輝明選手を三塁に進めてみせました。このバッティングを岡田監督は、インコースの球をちょっと押っつけながらライトに打ったからね。できるんやって思った、と称賛。新たな一面に感心した様子でした。日本シリーズで見せた勝負強さや右打ちで評価を上げたものの、約1億8000万円と言われる高額年俸での契約延長は難しかったはず。異例とも言える減俸での契約延長をノイジー選手が飲んだ背景には、タイガースと日本への愛があったようです。タイガースについてノイジー選手は、最高の仲間たちだった。本当に最高の1年になったし、この最高のチームメイトと一緒に戦えて嬉しい、とコメント。日本を離れる際には、自分だけじゃなく、家族もこの国を好きになった。来年も帰って来られたらと思う、と、残留を熱望していました。チームメイトに温かく迎えられたことはもちろんのこと、家族が心地よく過ごせたことも大きな材料になったようです。今シーズンの経験を糧に、来シーズンはさらなる飛躍を見せてほしいですね。今後もノイジー選手から目が離せません。